今日は軟骨を仕入れたのですが、胡椒をぶっかけて食ったらうまいんじゃないかと思い炒め物にしました。ニラをぶち入れて塩をぶっかけます。ちょっとくしゃみは止まんなかったですがいい感じです。もやしも入れます。ここで醤油もぶっかけます。追い胡椒に追いニラです。胡椒を発見した人は偉大だと思います。白米の上に乗せたら絶品胡椒焼きの完成ですが、ここでは終わりません。大体の食べ物は卵を入れると美味しいのです。ちょっと味が薄まるので塩を足してください。ちょっと後片付けでくしゃみは止まりませんでしたが、とても美味しかったです。次は何を作ろうかな。